はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、リスナーさんにですね、レビューを、してくださいということで、依頼がありまして、ビールですね。なんだっけ。地ビール。地ビールです。こちら、志賀高原ビール。志賀高原ビールだよね。志賀高原ビールの、こちらは名前が、これなんだっけ？ちょっと待てよ。ミヤマブロン、ブロンドっていう英語でね。ミヤマブロンド。蔵元のある志賀高原の、ふもとで、蔵人たち自らが自家栽培した酒造公的米、美山錦と厳選した麦芽とホップを用い、志賀高原の湧き水で手作りした、黄金色のストロングエールです。味わい豊かでありながらもすっきりとした飲み口をどうぞお楽しみください。こちらが、用冷蔵生ビール。容量が 330ml で、原材料が麦芽と自家製、違う、自家栽培米、美山錦と、ホップ。アルコール度数が 6.5% です。美味しくお飲みいただける目安は冷蔵保存の上、製造から約90日間です。となっております。こちら製造者が株式会社、玉村本店、長野県にある会社です。熱処理をしない酵母が生きたビールです。濁り沈殿物は、酵母などの中身成分であり、品質は問題ありません。これね、下にね、溜まってるんですよ。なんか、白いものがね。まあいいや。こちらがですね、Amazon で購入したんですが、なんと、値段驚きの、6本セットで、驚きの4000円。なので、1本あたり650円ぐらいです。恐ろしく高いです。恐ろしく高いです。リスナーさんありがとうございます。ものすごい高級なね、ものなんで、ありがたくいただきたいと思います。まだ6種類あるんで、まだあと5種類、またね、レビューします。じゃあ、乾杯。ちょっと濁ってますね、やっぱね。玉村本店という、製造元のね、そこのホームページに行きました。こちらが、これね、ちょっとさっき知ったんですけど、Amazon で1本650円だったんですけど、こちら、こちらのホームページで買うとですね、なんと382円という。で、送料が1200円ぐらいなんですけど、ぶっちゃけ送料を考えてもこっちで買った方が安かったっていう。ちょっとな、なんか、いやまあ確かに俺の金ではないんだけど、なんかボラれた感があるね。苦い。うん。苦いんだけど、ちょっと、そこまで、IPA レベルではないんだけど、やっぱり苦いですね。苦いのと、ペールエールっぽい、なんだ、柑橘系の感じなんですけど、風味ね。うん。でもなんか、口当たりはマイルドなのかな？炭酸もほぼほぼない。なんか炭酸が弱いのかな。そんなにね、なんていうのかな、刺激とか感じないですね。
ものすごい微炭酸。ベルギーのセゾンビールを、イメージして自家栽培した深山錦と、信州早なんとかを使って作った思い入れの強いオリジナルビールです。すっきりとした飲み口とホップの個性が特徴です。ほのかな甘みと度数を感じさせない、爽快さで、滋賀高原ビールを代表する一本です。アルコール度数確かに 6.5%。で、ビアスタイルがジャパニーズセゾンとなってます。ああ。そういうあのスタイルがあるんですね。セゾンビール、ね。確かにアルコール度数 6.5% なのに、全然あれだな。なんかアルコールの強さっていうのそんなに感じないですね。アルコール感もそんなにあの感じない。あのアルコール臭とかね。あの特に感じないですね。ただやっぱり苦い他のビールに比べるとはるかにあの苦味はビシッときますね。セゾンビールというのがビアスタイルの一種で夏の、農作作業中に飲むために、冬の農なんとか期に醸造されていたビールのこと。ああ、なるほどね。ああ、なるほど。仕事中に飲むみたいな感じが。あの、ドイツとかだと普通にあの、仕事中にあの、ビール飲んでますからね。あの、ビアホール、違う、あの、酒造の人。ビールを作ってるあの会社の人は普通にあの酒飲んでますからね、ビールね。自分のその自前のそこでその製造してるから普通に飲んでるという。季節限定で作られていたためフランス語で季節の意味があるセゾンを用いてセゾンビールという名前になりました。はあ、セゾンビールの始まりは世界有数のビール王国であるベルギー。今から150年以上も前、1840年頃にベルギー南部のワロン地方の農家が作り始めました。この頃生水には病原体が含まれる恐れがあったため、安心して水を飲むことができませんでした。そこで、夏の暑い期間は、アルコール自体に殺菌作用を持ち、醸造の過程で、煮沸をしているビールを水の代わりに飲もうということで、なったらしいですね。はい。これさ、飲んでるとさ、なんか緑茶っていうかさ、緑茶のあの苦味になんかすげえ似てるな。鼻つまんで飲むとなんか、緑茶みたいな。苦い緑茶。あ、苦いわ。確かに苦い。なるほどね。セゾンビールの特徴としては、ホップの苦味があることと、ドライな酸味があること、さらに常明発酵で作られている。そしてアンバー色、琥珀色であること。アルコール度数 5から8% であること。スパイスを効かせたものがあること。と書いてありますね。まあ、言うてし、そんなに色は、まあ、ちょっと濃いか、やっぱ。ちょっと濃いですかね。うん。苦いな。苦い。
で、ね、リスナーさん、アマゾンのクーポン券をくださったリスナーさんには悪いんですけど、ものすごい、誰かがこう、レビューしてくれって言って、ね、クーポン券とかもらうんですけど、それをね、レビューするってなると、結局、その方から金をもらってレビューしてるっていうことじゃないですか。だから、ものすごい、まずいって言えないんですよね。これがあれなんだな。よくある、ね、なんか、サントリーとかのさ、なんか、うめえ、うめえ、みたいなさ、サントリーうめえ、みたいなこと言うてるやつが、ね、いますけど。ああいうの結局金をもらうとね、難しいんですよ。まずいっていうのが。非常に。当然、このクラフトビールとかね、1本650円もするとか、まあ、販売価格は382円ですけどね。なかなか。言いづらいっていう。ね。志賀高原ビールって言うけど、志賀高原っていうのはどこにあるのかって話だよ。長野県か。長野にあるのか。長野くせえな。志賀高原って聞いたことあるような、ないような感じですね。志賀高原。あ、長野県ですね。あ、長野県です。長野県みたいですね。で、この製造元の、玉村本店。玉村本店だよね。株式会社玉村本店ね。この会社が作ってるお酒が、日本酒とかもあるみたいですね。ビール以外にも日本酒。でも、あと大概あれか。あとビールですね。ビールの種類もすごい多いです。何本？4、1、4、2、8、4、3、12、4、4、16。4、5、20、4、6、20、4、7、28、4、32、4、9、36。あ、63。63種類らしいです。これはあれだな。やっぱクラフトビールってだけあるんだけど、なんか、ペールエールって大体クラフトビールのなんかイメージだけど、クラフトビールってなんか、大体似たような味すんだ、こういう。柑橘系の香りと、で、苦味と、ね。絶対そういう味するんだよな。だから基本的にその苦味が、苦手な人とかっていうのは、なかなか、ね、あんまり、買うべきじゃないんですまあ、いろいろ俺も、ビールは飲んできましたけど、やっぱ苦いってなると、大体 IPA で、インディアペールエール。IPA のなんだっけ。クラフトビールの、インドの青鬼だっけ？インドの青鬼ぐらい一番苦かったわな、あれな。いや、違うか。違うな。あれ、ミノービールですね。ミノービールの IPA がめちゃくちゃ苦かった記憶
これも苦いけどな。これも苦いわ。これも苦い。間違いない苦いっす。まあ、こういう、あの、なんていうか、苦い上にその濃厚な味わいとか、香りがその強かったりとか、っていうのはやっぱちょっとずつこう、あの一気に飲むんじゃなくてね、時間をかけてこう、飲むと。またこれが、まあ、常温とかだったらあれなんで、また変わってくるね。まあ、これは、用冷蔵だから、絶対、あの、冷やして飲むもんなんだけど、ねえ、ギネスビールとかさ、ギネスビールとかは、ね、ホットで飲んだりする人もいますからね。あれね。これが382円かーって考えると、さらに送料で1200円も取られるということを考えると、どうにもこうにもなー。これちょっとなー。個人的に言わせてもらうと、あの、夜な夜なエールで、よくねってなるんですよ。最終的に。コンビニでも売ってる夜な夜なエールでよくねって話になる。いや、確かに美味しいんだけどさ。うまいんだけど、ただちょっと、高いなぁと。まあ、夜な夜なエール自体も高いんだけどさ。ね。でもほら、送料かかんないからね。あれだったら。コンビニで売ってて、だいたい値段300円ぐらいでしょ。だいたい300円ぐらいの値段ね。一本あたりね。ああ。せやな。一本あたり、300円ぐらいでしょ。そう考えるとな。ああ、ちょっと難しいですよね、これね。まあ別に、個人的にそこまでその、ね。あの、突拍子な味は特にしない。はしないです。だからまあ、まあ、これを買うんだったら、あの、夜な夜なエールで、あの、十分、なんではないかと。あ、今日12月31日。12月31日じゃん。とうとう年が終わる。まだあと24時間ぐらいあるけど。まあ、これ三つ星ぐらいでしょ。うん。3153です。ご視聴ありがとうございました。